まずはこの前も紹介したシューエムラの下地を使っていきます。こちらのベース本当にすごく綺麗だし、あの SPF とかも高いので、結構この夏すごく大活躍してくれるなっていう感じの下地になっています。今回はカバー力の高いランコムのファンデーションを使っていきます。こちらとシューエムラのファンデーションをよくどっちがいいですかって聞かれるんですけど、カバー力的にはランコムの方が高くて、シューエムラの方が少しやっぱり軽さがあるので、ほんの少しなんですけども、カバー力が足りなくなってきます。ただそれは私が肌が少しこう隠すものが多いので気になるかなっていう面なだけで、普通の肌の方だったら絶対シューエムラの方が、鼻周りとか本当に綺麗さがすごく維持されているので、シューエムラの方がいいかなって思います。はい、こちらも最近紹介したマックの下地ですね。こちらは一層膜を張ったような感じのリップになってくれるので、どんなリップも邪魔しないのですごくおすすめです。今ねちょっとザセムが爆発しているのでナーズを使っています。このナーズのコンシーラーもすごくカバー力が高いし馴染みがいいので、まあ、ちょっと高くはなってしまうんですけど、いいコンシーラーだなって思います。そばかすを隠したら今度はパウダーで軽くはたいていきます。このエレガンスのパウダーは水だったりこう汗とかね、そういうのに強いので、夏は結構こういうタイプのものを使うことが多くなるかなと思います。顔周りだったり T ゾーンとかにはしっかりパウダーをのせます。で、目周りなんですけども、このローラメルシエのパウダーがすごくね、あの粒子が細かくてシワに食い込みにくかったり、目元をこうトーンアップしてくれるので、こちらも仕込んでいきます。最近の眉毛はもうビセで安定しちゃってるんですけども、私はパウダーで自分の眉に剃りながら描いています。平行眉っていうよりかはちょっと釣り眉っぽい感じにするのが好きで、ちょっとこう眉山を上げるとよりキリッとした眉毛になります。ちょっと余分な部分はコンシーラーとかそういう薄めのファンデーションとかで形を整えてあげます。ちなみにアイブロウブラシなんですけど、フーミーのものを使っていまして、こちらね結構在庫がないところが多いみたいで、見つけたら、ぜひゲットしてほしいなっていうぐらい描きやすいブラシです。ちょっとこれね順番逆になっちゃったんですけど、この100均のユアグラムの眉ブラシを使いました。こちらアイシャドウなんですけども、マットタイプのもので、鼻筋に入れるとすごくいいカラー、馴染みやすかったのでこちらにしました。で、このアイシャドウすごくいい香りがして、ほんとジルスチュアートのお店の香りがします。鼻筋に沿ってパウダーを入れた後に、鼻先の方はやっぱりこうしっかり、なんだろう、影が入ってた方が鼻がツンと見えるので、このケイトのコントアリングで入れていきます。やっぱね、これ入れると入れないとでは全然鼻のツン具合が変わってきます。こちらのアイシャドウは最近買ったものなんですけど、すごく発色が良くて、ほんとちょっと取っただけでもこのぐらい色味がついてくれます。こちらを二重幅まで塗って、あとはぼかして入れていきます。そして下まぶたにも同じカラーを入れます。同じカラーを入れることでやんわりだけどデカめに見せる効果があるかなと思います。そして上まぶたの目尻側には濃いカラーを入れます。この濃いカラーを入れることでギュッと目が締まって、より目が大きく見えます。そしてブレンディングブラシでしっかりとぼかします。そして最後にこちらのラメ感の強い明るいカラーを真ん中に入れていきます。そしてこちらなんですけども、本体のものよりミニサイズになっています。いただき物なので、ちょっとこのミニサイズが一体いくらなのかはわからなくてごめんなさい。こちらのアイシャドウを下まぶたとこの目頭側ですね、このくぼみの部分と眉下に入れていきます。で、しっかりぼかして使います。ホワイトではないのですごく肌なじみがいいと思います。そしていつも通りデジャブのアイライナーで粘膜を埋めていきます。
この粘膜の作業は別にあってもなくてもいいかなと思うんですけど、私は結構この粘膜が見えてしまうタイプなので塗りつぶしていきます。目尻のラインは跳ね上げ気味で描いてみました。この後つけまつげをつけるので、いつもより長く描いても馴染みます。そしてこちらは下まつげ専用のマスカラになります。ちょっとね、私このマスカラは塗りにくいかなって思いました。あんまりおすすめはしないです。チークはクリオのものを使います。こちらはしっかりとラメ感が入っているので、これだけでもツヤっとするチークにはなっています。斜めに入れることをおすすめします。続いてハイライトですね。こちらもクリオのものを使用します。 T ゾーンだったりとか頬骨、あと顎と、この唇の上ですねに塗っていきます。私韓国コスメのハイライトってあんまり購入しないんですけども、その中でもこのクリオのハイライトがすごく綺麗だなって思ってます。シェーディングはアートクラスバイロダンのシェーディングを使います。なんかがっつりつきすぎなくて、すごいね、なんか使いやすいんですよね。リップはエチュードハウスのこちらのティントタイプを使っていきます。でまずはこちらのレッドのカラーを先に仕込んで薄めに広げていきます。続いてこちらのピンクの方のカラーですね。こちらを内側だけに塗っていきます。一度ティッシュでオフしてからまたぼかして、こちらで完成になります。